こんにちは。はじめまして。私の名前はシマシュ・イルハム・グルニャワンと申します。シマシュと呼ばれています。インドネシアのチョクジャワのスラケン市に住んでいます。私は22歳です。趣味は探すことです。愛情は9人います。父と母と姉と弟、私です。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。Sainan gabi o asite kudasai. Sainan gabi o nisang ni jusang no sikat suno jua chini umaremashita. Nenre o asite kudasai. Nenre wa ni nisai desu. Shinjo to taijo o asite kudasai. Shinjo wa yakuraku jugo kiroguramu desu. Taijo wa 70 kiroguramu desu. Tanso o asite kudasai. Tanso wa 新しい人と簡単に諦めないと責任をもう一度お願いします。短所を押してください。短所は新しい人と初めて会うときにちょっと緊張していますが、2回3回あとは慣れられます。その短所どんな時ですか？新しい人に会う時です。しないようにどうしますか？会うとだんだん慣れてきます。長所を押してください。長所は私の一生懸命頑張る人と簡単に諦めないと責任を持つ人です。趣味は何ですか？趣味は探すことです。最近いつしますか？先週の土曜日にやっていきます。1週間に何回しますか？1週間に1回サッカーをします。何曜日にしますか？土曜日にサッカーをします。誰としますか？友達とサッカーをします。何人でしますか？22人でサッカーをします。どこでしますか？広場でサッカーをします。家から広場まで何分ぐらいかかりますか？家から広場まで何分ぐらいかかりました。家から広場まで5分ぐらいかかりました。トレーニングをしますか？はい、トレーニングをします。日本語どれぐらい勉強していますか？9ヶ月ぐらい日本語を勉強しています。学校は夜前に何をしますか？私は起きてからお祈りをして矢を処置してシャワーを浴びます。そして学校に行く前に朝ごはんを食べます。どこで日本語を勉強していますか？明るい学校で日本語を勉強しています。一つクラスは何人いますか？一つクラスは20人います。女性は何人いますか？女性は10人います。男性は何人いますか？男性は10人います。先生は何人いますか？先生は15人います。誰と日本語を勉強しますか？先生と友達と日本語を勉強しています。どうやって日本語を勉強しますか？文法を勉強して時々友達と先生と会話を練習しています。面接の練習しますか？面接の練習しません。日本語はどうと思いますか？Bagaimana bahasa Jepang? Musukashi desu ga tanoshii desu. Musukashi no wa kanji ga takusan aru no de dakara覚えにくいです。そして楽しいは先生と友達と日本語で話せます。
Terus ichi nichi ni nanjigure bengyou shimasu ka? Dalam satu hari sini asa hachiji kara 3時まで学校で日本語を勉強しています。夜7時から9時まで家で日本語を勉強しています。学校終わってから何をしますか？学校から帰ってからいつも部屋を掃除して自分の服を洗濯しています。そして夜は日本語を勉強しています。学校何時から何時までですか？だから学校何時から何時まで8時から9時8時から3時まで学校で日本語を勉強しています。何曜日から何曜日までですか？月曜日から金曜日まで。何時に学校へ行きますか？7時に学校で日本語を勉強しています。何時に着きましたか？学校は3時に終わりました。はい、以上です。失礼します。